の話してんの兄は。はじめさん、おか、そ、支度はもう済んでるん？はね、監察の山崎進。え？で、お前は大丈夫？別に。いや、俺の存在が。そんなこと。明日、江戸に行く。用事が済むまでしばらく。江戸へ？けど、さ、土佐を抜けた。俺はもうここ、それに江戸での、今度の江戸行きは何する？江戸城の将軍の寝床。冗談み、寺田屋にも。心の。あんたの作る。はじめ。それを、その時は、頼めるか。死ぬほど食べさせ。起きた。女と別れの挨拶は、あんたの知ったことじゃねえ。ええやないか。わし、あんたにこれ、その手、近藤さんからや。あんた、しょう。はじめちゃん、お前これ読めるか？あちゃー、やっぱりあかんか。読み書きができないわけじゃないが、この字はさすがに読めない。達筆すぎるな。ほんまやな。将軍に渡すくらいやから、近藤さんも気合い入れて書いたんやろが。おい、そこの前、これ読めるか？わ、私ですか？他におらんやろが。早く来いや。はあ、では拝見。
何と言いますか、とんでもないことが。だからなんやっちゅうねん。まずこの一番初めのこの一文ですが、1、天下の政権を朝廷に奉還せしめ、政令よろしく、朝廷よりいずべきこと。なんのこっちゃ。これは幕府の持っている政権を朝廷に返すってことです。こんな手紙持っているだけで幕府の人間に殺されますよ。ああ、それやったら問題ないわ。わしらがその幕府の人間や。まさか本当ですか。本当だ。それよりその酒を続けてくれ。それじゃあ続く。この手紙には国へのよ。ええ、まず最初がさっき、その後は政権を持つ。どういう内容。ええ、異国との不平、都を守る。以上。要する新しい国づくりへの。そしたらここに要望を書いたら。いや、聞くのは将軍でも。わしらもなんか書いた。何、命がけでこの手紙将軍。ほんなら新選組の隊。あなた方。そやからお前今言うた一つぐらい足したって。でも人の手紙を勝手に書き足す。どうせ金をくれと書いたとこで。私も。お前は黙っとき。ほな、はじめちゃんやった。国への要望なら。ああ、俺の国じゃ生まれた階級だけで階級に縛られつく。土佐っちゅうことかいな。アホくさ。そら武士、局長も副長も元は百。あんたの言う通り。せやけど平等な社会な。俺にはある。なんやそれ。そこのあんた、今言ったことを。どういう。どんなに身分が低かろうが、武士だけではなく、そして。ったく、ほんだ何や。それこそ私も望んだ。にそうですよ。だから今日まで私は京にいたんだ。ですが私は剣が。なあ、文章は。はい。有罪の苦行諸行を俺たちが目指し。そうだ。何者か、ご判明とお名前を申されよ。ご判明とお名前を申されよ。ここをどこと心得る。15代将軍徳川慶喜公に会いに来た。開門願いたい。止まらんか。それ以上近寄れば賊とみなす。将軍に伝えたいことがある。お目通り許されたい。い
かれてんのかこいつ。構わん、行ったて。この国の存亡に関わることだ。そっちがその気なら力ずくでも取り継いでもらう。無駄や無駄や。せやから言うとやないか、はじめちゃん。起きた、待て。鼻から運動無用やったんや。バカな。ドカーンと行くで。ちんたらすんねえ、はじめちゃん。さっさと将軍様を叩き起こすんや。あんたは張り切りすぎだ。さすがに徳川将軍のお膝元だ。歯ごたえがありそうだぜ。それでこそ江戸まで来た甲斐があるってもん。行くぞ。起きた。待ってるい。ここまでだ。玉込め。
だなあ。ああ。くそ。だなあ。撃てー！
しいな。ぶっぱなすで。Thank you.
ちゃん。しゃあないの。ここはわしに任せて。はよし。わかった。頼んだで、はじめちゃん。上様、やつが例の賊にございます。見ればわかる。立ちを持て。はっ。恐ろしく手だれの者たちでございます。たった二人でここまで。その方、何が目的だ？あんたが徳川将軍か。なるほど、俺の顔も知らんか。だが、たった二人でここまでたどり着いたのは見事だ。お前の狙いは、この慶喜の首か？俺たちは上様に聞いていただきたい話を持って参上しました。ご無礼は承知の上ですが、この国を救うためです。たわけが。賊が偉そうに何を抜かすか。お前は下がっている。お前たちも手を出すな。上様。徳川開幕以来300年、将軍の首を狙う賊は何人もいた。だが今度の賊はこの俺に国を救う話を聞けという。徳川の世はそこまで衰えたか。俺に話を聞かせたいのなら聞く耳を持たせてみろ。安心してかかってくるがいい。一度命令を下した以上、この者たちはたとえ俺が死んでも手は出さん。それが上様のお望みなら。遠慮は無用だ。
お前も国を救うというなら、それに準ずる覚悟もあるのだろう。だが、俺も伊達に将軍を名乗る男じゃないんでな。行くぞ。食ったな。オラ、ハッ、ウッドア。食ったな。
あなたを切ったところで徳川は滅びない。いや、それを倒すためにそのことは当たり前だ。衰えたとはいえ、いや、その薩長と英国、そいつは最新式の武器、おそらくもういつ日の…バカな連中だ。だが俺は日本人同士の戦争を避ける。これは上様、こんな賊の言うことを聞く必要などありませんぞ。聞かなければこの男に切られるだけだ。おう、くっちゃ済んだで、はじめちゃん。こっちももう。大政奉還、この俺に徳川300年の幕を引けというのか。それを決めることができるのはあなただけです。ここでの返事はご無用。あなたがそれを読んだ時点で俺たちの用事はもう済みました。一、有罪の苦行職を及び天下の人材を顧問に備え官爵を賜い、よろしく従来有名無実の官を除くべきこと。この国の階級社会を潰せばどんな混乱が起きると思う。混乱するのは今まで階級社会にあぐらをかいてきたほんの一握りの連中だけです。なるほど、確かにそうかもしれんな。上様、なりませんぞ、そんなことは。どうか冷静なご判断を。その方、名を何と申す。土佐藩士坂本龍馬。坂本龍馬。なあ、はじめちゃん、わしらもしかしてどうえらいことやったんとちゃうか。さあな、ただこれで例の坂本龍馬が動き出すはずだ。まさか徳川が政権を返上するとはな。こうなると桂と西郷も倒幕戦争を引き起こすだけの口実がない。少し面倒なことになったな。大政奉還の裏にいたのは新選組と例の斎藤はじめ。やはり坂本龍馬は二人もいらないな。そうは思わんか、坂本さん。まあいい、薩長にはあんたが流してきたイギリスの武器で軍備を整えさせてきた。幕府にその気がなくても戦争の火種をつけてやることは簡単だ。やはり新選組を使う時が来たな。桂小五郎と西郷吉之助による薩長同盟は
幕府打倒へと大きく歴史を動かそうとしていた。その裏にはもう一人の坂本龍馬が暗躍し、日本中を戦火に包む倒幕戦争の引き金に指をかける。近藤勇は言う。今日本人同士で血を流せば、この国を異国の侵略から守る者もいなくなる。龍馬は沖田総司と共に江戸城を襲撃し、大政奉還を進めることで倒幕戦争を阻止。同時にそれはもう一人の坂本龍馬への宣戦布告でもある。その報復がどのような事態を引き起こすのか、龍馬はまだ知らない。いうこっちゃ。そんな、近藤さん、間に合わなかったってのか。ミブロメ、とうとうやりよった。無茶苦茶にも程があるわ。町に火つけて回るなんて狂気の沙汰や。あいつら一体何のつもりやねん。おい、今の話本当なのか。何ですかお侍は。これがミブロ新選組の仕業だってのか。ああ、せや、あの浅葱色の連中が方々で火つけて回っとる。うちもこいつもみんな見とるんや。くそ、ちょっとはじめちゃんどこ行くんや。Come on.
や女か。いやだが起きて。ほならまあ、したらやる。ああ。ほな行くで。どないしたん。ほら早行くで。そっちちゃうで。寄り道しとる。新選組がやってやと？はじめちゃん！ちょ、待ちや！たく、新選組がやったって、なあ、ほっ！行く気や。京都見回り組の佐々木。何の用かやと？決まっとるやろ。お前、何が目的か知らんけど。聞く耳なしやな。くそ。やったれ！本気で行くで。Yeah!
ったな。まだ来るんかい。んな暇あったら火消せ。逃がすか。くそ、きっ。しゃあない。ここはわしが引き受けたら。わかった。さあ。俺が悪かった。許してくれ。隊長、この辺。おう、じゃあここらもよ。待て。なんださ、あれだ。今日へ火を放て。近藤局長からの命令だ。やはり。いよいよ新選組が今日の町を牛耳る時が来たってわけよ。その野望の果てが火事場。どうせ燃えちまうんだ。灰にするより。なんだあんた。あん、それにこの火事場だ。どういう意味だ。新参者のあんたにいいとこ持ってかれねえで済む。お前、剣は使わない。はあ、どうやら。なら、なんだ。自衛官出身。なぜ。そりゃな。勝つためなら何でもする。流派や誇。なるほどな。お前に。Shoot! Shoot! See ya!
Thank you.
ちょっとくらいねえのか。俺の腕前はどうだったとか言い残すことだよ。ない。なんだよそれ。坂本龍馬の歴史にお前の名は必要ない。坂本龍馬。さらばだ。ちょっと待て。助けてくれ。サイダ近藤。斎藤か。大丈夫か。何があったんだ。俺としたことが切られちまったよ。いや
こう思ってたんじゃねえのか。俺が京に火をつけたってよ。あんたが新選組に命じたんじゃねえんだな。たるめだ。今度あんた誰にやられた。わからねえよ。だがその男にお前に伝えろと言われた。御所で待つと。御所だと。やつの狙いは帝だ。今日の町を新選組の手で焼かせて、その隙を狙って帝の命を奪う腹だ。帝の命を。もしかしたらあの男がもう一人の坂本龍馬なのかもしれねえ。大政奉還がなった今、連中は焦ってるはずだ。幕府側の俺を帝暗殺の犯人に見せかけて、幕府と朝廷の戦争を仕掛けるのが目的だろう。じゃあ新選組は利用されたというわけか。皮肉な話だな。京の町を焼こうとして京に登った俺が坂本龍馬という男に出会ったことで京の町を守る道を選んだっていうのによ。結局最後は京を焼いた男として歴史に名を刻んじまうんだからな。しっかりしろ。これまで頼み事ばかりであんたには何一つしてやれなかった。だが最後にもう一つ俺の頼みを聞いてくれ。なんだ。この手紙を都市に渡してやってくれ。近藤勇最後の策だ。最後の策。俺はよ、龍馬さん、あんたに会えてよかったと思ってる。あんたに会って初めて本当にこの国を変えられるんじゃねえかと、そう思うことができたぜ。近藤さん、俺のことはもういい。それより御所へ偽の坂本龍馬を止めてくれ。日本を頼んだぜ、坂本龍馬。俺も近藤勇という男に出会って変わっちまった。東洋のおやっさん、それにあんたから託されたことを誇りに思う。俺は必ず俺のやり方であんたたちの意志を継ぐ。坂本龍馬としてな。
久しぶりです、筆頭。お前がもう一人の坂本龍馬だったのか。その顔はほっとしたってところですね。何？あなたはここに竹地先生が待っていると思っていたんじゃありませんか。お前の目的は何だ、伊蔵。どうして俺の名を語り、こんなことをしている。どうして竹地を裏切ったんだ。竹地とお前の間には深い絆があったんじゃないのか。裏切った、私が。ああそうだ。新選組に捕まった後、土佐に戻ったお前の自供が原因で竹地は切腹させられた。だがあの時、新選組に捕まることもその後のことも全て最初からお前は見越した上で動いていたんじゃないのか。それじゃああなたは、私が竹地さんを山内陽道に売り、こんな計画を仕掛けたと、そう思ってるということですか。ああ。本当に？何が言いたい？あなたは嘘をついている。心の底では竹地さんがもう一人の坂本龍馬だと確信しながら、それでもなお竹地さんがあなたを裏切ったという事実を認めたくない、そうなんでしょう。あなたは怖がっている、真実を知ること。いざ決着をつけましょう。私は斎藤はじめじゃない、本物の坂本龍馬と戦える日をずっと待っていた。私はこうしてあなたと戦えればそれでよかった。もう一人の坂本龍馬に命令され、近藤勇を殺し、こんな状況を作り出したのはそのためです。勝負をすれば全てを認めるということか。ええ、悪い条件ではないはずです。いいだろう。これで終わりだ、伊蔵。俺は人斬り伊蔵としてのお前の人生に終止符を打ってやる。来い、伊蔵。行くぞ。だな。まだだ。Tough!
はいいです。はぐくそたしゅはんたしゅせいやたしゅせいやたしゅはんたしゅせいやたしゅぶっ殺しちゃる気。ここがあなたの墓場です。ここがあなたの墓場です。私は結局私はあの人にとってあなたの代わりにはなれなかったってことか。竹千は兄弟は生きているんだな。あいつがもう一人の坂本龍馬なんだな。あの人はあなたを待ってます。ずっと竹地さんはもう戻れないところまで来てしまった。あの人を止められるのはあなただけ。いざ。私はあの人の兄弟にはなれなかった。あなただけなんです、あの人のすべてを受け止められるのは。いいぞ、しっかりしろ。いいぞ。竹地さんは京にいます。だから分かった、必ず俺があいつを止める。よかった。兄弟、お前の目にはこの空がどう映ってるんだ。
新選組を抜けるつもりですか、斉藤君。土方、総司から話は聞きました。あなた、そうか。逃げんのかい。逃げる。せや、確かせやけどな、仲間残して一人で何もかも抱え込んで戦いに向かうんは逃げるっちゅうことや。人と戦いどうしてだ。人間、共に戦い、共に考え、共に悲しみ、共に喜ぶ。せやから、だが俺はこ、そ、起きたな。長倉、土方。それに坂本さん、近藤勇よし。お待たせしました。しかしあの近藤局長がいやはや逃げ惑う人間を燃やすというのも、今日はやけに饒舌だな。いやこれ失礼。新選組の今後について話そう。昨晩の今日の大炎上、まあだがしかし、ふん、都合よ死んだやつ。いや実際放火に加担。ああ、私たちは昨晩の局長からの指示が近藤さんのものである。君たちは知らないかもしれないが、だがその合図。ああ、新選組の解散。それが何やと。近藤さんは江戸遷都計画という計画を長年考え、だがその実現は新選組の極意だから。そうですか。攻めるつもりはない。君らは放火が局長の、まあ参謀らしからぬ。まあいい、それは山の実、松原、谷、鈴木、源さん、それに佐之助、半数の隊長格を失い局長も不在の今、新選組をこのまま続けていくことは難しいと考えている。それは確かに。だから私は局長を、斉藤はじめ君に託そうと思う。何やと。斉藤君どうかね。慎んでお受けいたします。ちょっと待て、そない青な話やるか。何か問題でも。斉藤はちょっと前に入ってきたばかりの新参者やないか。そないな奴が局長やなんて納得できるか。新参者でもええやないか。はじめちゃんはここにいる誰よりも強い。強い奴が頭を張る、自然の成り行きやないか。起きた伊藤は。一ついいかね、副長。何でしょう。
確かに斎藤君は剣の腕が立つ。それは私も認める。しかし新選組は幕府直属の権威ある武力組織、その局長は知識、教養、道徳、見識に長けた人間が務めるべきだと思う。それは一理ありますな。近藤局長はその全てを兼ね備えておられた。だがその局長が不定老死に切られ死んだ今、これ以上新選組の名を地に落とすようなことはできない。新選組次期局長はこの伊藤貸し太郎が引き受けよう。これは新選組を最後まで守った近藤さんの意志に報えるためだ。そうや、伊藤さん以外局長は考えられん。それはちょっとおかしな話ですな。伊藤さん。何がだ。私は近藤局長が死んだなどとは一言も言ってませんが、さて不思議な話だ。私は局長が不在だと言ったまでです。それは毎度のことだったはず。なのにあなたは死んだと言った。しかも不定老死に切られたという理由まで付け加えて。何を言ってるんだ君は。近藤局長は生きている。それとも伊藤さん、あなたは私たちが知らない何かをご存知だということかな。答えられない。ということは認めるということかな。どうやらあんたには坂本龍馬って男の息がかかっている。わかったな、土方。ご安心ください。ここであなたが粛清されても新選組は続きますよ。近藤勇局長体制のままずっとね。くぅ。参ったな。新選組を抜けるときは死ぬときだと思ってたのに、こんなお別れになるとは思わなかった。平助、今伊藤さんを殺されたらいろいろ困るんだね。平助、お前さあここを通してもらおうか、副長さんよ。てよく新選組を奪い取るつもりだったが仕方ねえ。だが大使はまるっといただいてくぜ。裏切る手はずも整えていたか。今日から俺らは五稜衛二という新たな組織として独立する。新選組の役割はもう終わったんだよ、土方さん。金ならねえ組織に人は集まらねえ。隊長各4人、残り少ない大使たちと一緒にせいぜい頑張るんだな。それじゃ。
将軍との謁見に成功した龍馬と沖田を待っていたのは燃え上がる京の町だった。すべては手遅れだったのか。灼熱の京を龍馬は走る。そこで目にしたのは志半ばにして倒れた近藤の姿。そしてもう一人の坂本龍馬の命を受けて龍馬の前に立ちふさがる岡田伊蔵の姿だった。夜は明け、伊藤貸太郎一派と近藤派との対立は決定的なものとなる。そして新選組の敵御領絵師となった伊藤一派、その中には藤堂平助の姿があった。さて、これからどないするんや、トシちゃん。大使のほとんどは伊藤についていった。こうなったらもう新選組としてできることがない。しかしまさかあの平助までが俺らを裏切るとはな。土方、一つ聞きたいことがある。なんだ。近藤さんがあんたに残した策ってのは、裏切り者をあぶり出したあの幹部会のことだったのか。そうだが。なんや、はじめちゃん、なんか気になるんか。いや、伊藤はもともと野心を隠そうともしていなかった男だ。近藤さんなら伊藤の裏切りくらいとっくに見抜いていたんじゃねえかと思う。まあそれはそうやが、近藤さんの最後の策ってのはまだ他にあるんじゃないのか。どないやねん、トシちゃん。敵を欺くには身内からと思っていたが致し方ない。入れ。ちょっと早くないですか、土方さん。もうちょっと引っ張ってくれてもよかったのに。平助。斉藤、いや坂本君の読み通りだ。近藤さんの最後の策、それは伊藤を使いもう一人の坂本龍馬をあぶり出すことにや。もう一人の坂本龍馬を。どういうことだ。土方、教えてくれ。伊藤貸太郎が新選、近藤さんはそんな伊藤は新選組。それじゃ腹から伊藤。そういうんで平助、それでよし。ああごめんなさいね、皆さん、秘密にしてるつもりじゃなかったんだ。それじゃ東堂は伊藤が。ええ、それがさ、はあ、ああでも何や。近々坂本龍馬は長州、伊藤さんがその長州なんだか大勢。なるほどな。日本中を巻き。でもなんや。いや、きっとは漁夫の利。しかしそう、それにおさあ例のそうか。え、
それだ。ああ、今度はこっちから仕掛ける番だ。だがどうや、俺が。君が西郷とか。はじ、直接。いや、どういうこと。今伊藤さんのご、この状況で最後。それ言う。平助以外はな、今じゃ帝から。くそ、どうにかご。だが一体と、そいつは俺。中岡、さっき土佐から戻ってきたんだが、役者。落とせにお寮まで。ここは数日前完成したばっかりの新築の宿屋です。名は大宮。大宮、名誰かさんたちのせいで寺田屋があないなことになってしまいましたやろ。一度騒動の起こった店にお客さんは寄りつきません。せやからこうして新しい宿を作っとったわけどす。それで俺たちをここに連れ出してきてどうする気だ。大宮はまだ営業もしてへん無名の宿。土佐と薩摩長州の方がお会いするには絶好の場所と思いましてな。ん？ここで三者会談を。おかみ、あなたは自分の言っていることの意味が分かっているのか。会合といってもただの会合ではない。我々の目的は襲撃なのだ。そないなことはもちろん分かってます。この大宮、煮るなり焼くなり好きにしてください。なんやて、暴れて傷つけてもええっちゅんか。お好きに。中途半端に傷もにするくらいやったら、いっそ火でもつけて燃やしてもらった方がええくらいや。取り壊す手間が省けて立て直しが安上がりますさかい。何を考えてるんだ、落とせ。はじめは、いや、坂本様。この落とせ、資材のすべてを失うても構いません。せやから、この京の町をお救いください。落とせ。三風が京にやってきてから一年。京の町は血で汚れ、切り捨てられた人の肉を食らわんとするカラスの鳴き声がやまないありさま。うちはそんな今日を見てられへんのどす。坂本様やない、そのもう一人の坂本龍馬がおらんようになれば、それも全て終わりになるんでしゃろ。せやったら宿の一つや二つ惜しはありまへん。どうかこの今日のため、今日に生きる人間のため、決着をつけてください。あんたのその願い、俺が引き受けた。この大宮で全てを終わらせる。全てを。
坂本様。お涼、うちもおかみさんと同じ思いです。せやさかいうちにできることなら何でも言うてください。それがはじめさんにできるせめてもの罪滅ぼしですから。わかった。ならまずその顔を上げて笑顔を見せてくれ。俺にとってはそれが一番かけがえのないものだ。よし、さ、あんた、今、けど俺、それに、とっておき、なあ、うん、な、フォトグラフってやつだが。ああ、誰、俺の兄弟。その人、うん、その人が何や。せ、はい、岡田。俺は最後、社長の、これで最後。ああ、一つだけ勝つ。それじゃ平助、俺なら。せ、せや、さ、と、わかった。よし、そうする。